今回は、コードと真珠のやり取り、について読者の反応集をご紹介します。チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。それでは本編どうぞ。ジュラがコードに真珠の実を約束したってことは最終的にはコードが実を食う未来は確定なのかな？コードの勝利エンドもあるし未来は過程は複数でも結果は一つに収束する気がする。ボルト1かませはコードに決定。人真珠の手下になり下がったコードへ、ボルト乾きコードのカーマチーム結成とはいかなかったか。コードって意識より強いんだよな。新規真珠にすら時空間破られてなすすべなしってどういうことやねん。意識はコードより強いしむしろデーモンとかより強い可能性が高いぞ。コードは作中の登場人物たちが過大評価してたとしか思えないんだが、ひまわりよりあっさりやられてるし弱すぎないか。コードは弱いのかもしれないけど、ひまわりが強すぎると思う。クラマ曰く、歴代の人中力で一番の相性みたい。ちましつーかーにーもーとどっちもナルトかぐやの息子の陸道仙人の息子の天聖からだと日向かぐやの息子の羽村のチャクラを強く受け継ぐの血筋で大筒木に近い存在だし。コードがかわいそうになってきた右腕までもがれて。コード、しょぼーん。コードが引きずり出されるシーンめちゃくちゃ間抜けに書いてるだろ。あそこのコマだけギャグ漫画っぽかった。コードさん悲惨すぎる。自分で作ってしまった人真珠に腕すらなくすとか悲しいよ。これはコードがやはり大筒木になる可能性があるのかな。大筒木かも思ったけどやっぱりワンチャンコードはボルトたちの仲間にならんかな。意外と仲良くなれそうなんだよな。ボルト乾きデーモンコードこれならもう絶対にジュラに勝てるな。ガーラってなんでサイトの戦闘を継続したんだ。人真珠のことは砂に情報ないだろうに爪赤連れてたからコードの仲間だとでも思ったのかね。実際仲間下僕にはなったけどさ。つぶ、ジュラ先輩、あいつコード殺しちゃっていいっすか。あれかわいそうだよな。あまりにも小馬鹿にされてて実質海の親なのに。ジュラの声優は早見進むがいいな。知的で威厳のある感じだと他の人真珠は取り込まれた人が倹約だろうけど、コードはボルトに太刀打ちできないのは身に染みただろうから人質とか取らなきゃいいけどね。マムシもスカッとしてるしバグの感情が伝播してるとしたらコードどんだけバグから嫌われてたんだ。サイは下手っぽい服の部分動くのな。改造人間だからアマドに頼めれば腕も元通りになるけど無理だろうな。コードと人真珠乾きとボルトの共闘の流れがうまい対比になっている。ガマ子分が可愛い。孤児の連絡カエルがガマ子分ってことはでかいガマ親分もいるんだろうな。ボルトの口寄せまだかな。真珠たちの反応的にコードが見送ってもろくなことにならなそうな気がするな。真珠の実って十尾が欲しくった後に出す残りカスのイメージだけど。大筒木やからより人真珠の方が個人的には好き。意識崇拝してるコードをぼこしてくれるのはすごくスッキリします。リミッターとかは腕を手術した時にカーマと一緒につけたのとしてボルトを見つけるために監視カメラを見ようとしたら渦巻き乾きの目でびっくりとかあったのだろうな。風呂敷広げるのはいつも雨戸の改造と芝居細胞次元を大きく超えるはずのコードはサブ真珠の粒に深く劣る始末。乾きに大筒木の殲滅という目的を持たせて、そのために何でもやると言わせる割に、ボルトとの雑な対比のためか3年間何もさせないなんかは進めるために新しい設定出しまくるけど、すぐに使い捨てるものが多い印象。知性のない十尾に知性を与えた原因にコードのカーマが関係してるってボルトの考察が本当ならその逆もできるかもしれんのか。ももちゃんがボルトから自分のカーマを使って知性を消していってる。知性してから脳みそ掌握していった意識と同じやり方かな。ももちゃんも今はボルトの内臓という形で知性してるとも言えるしね。爪痕とチンビコの組み合わせがシナジー高そうだからコードと組めたら戦術かなり広がると思うんだけどね。コードは惨めになればなるほど輝きが増す仲間セキャラとしての輝きが。コードは高みの見物とは言われていたけどこんな形で手を組むとは思わなかった。ボルトを倒したいだけなら左とかに戦わせて、不意打ちでジュラが遠隔ビーム打ちまくれば楽勝なのがな。ナルトの時と違って後回しにする理由が全くないので違和感を覚える。恩人のコードに見せ場を作ってあげたんだよ。人真珠は能力的には爪痕アルファだからコードレベルと考えていいんじゃないの。ジュラはその中でも別格という感じ。カシンコジ VS コードなのかボルト VS コードなのか。今のところの課題ボルトハウズヒコのチャージ短縮する乾きはカーマなくてもジュラを相手に持たせるようにする。他の仲間は他の人真珠と対決できるように何か策を練る。チャージもそうだけど両足地面から離した瞬間チンビコ解除されるのが弱点すぎる。ボルトはコードと組んで徐々の奥やすしできるようになれば強いよ。あとももちゃんのリンネガンの視界共有コードに使ってボルトは閉鎖空間からコードの視点で覗きながらチンビコ使って奥対するだけでチートになれる。
左はボルトとサラダの共闘として他が問題だな。リンネガンあれば死体でペイン作ってコードにペインの体に爪痕つけてもらっておくやし、すればコードもボルトもほぼリスクレイか。このハマルはサルラを使ってほしい。ピエロがマジでピエロだったかは、とか全然甘かったわ。本物は格が違う。もう名前ですら呼んでもらえなくて、草こいつのピークいつだっけ？リミッター解除した時。多分ベース元のバグの支援が出てる虫。おそらくコードはバグに対して友情に近いものを感じてたであろうのに、バグは全然そんなことなさそうってのが分かってしまって、コードくんかわいそう。主人公とライバルが手を組む熱いシーンのはずなのに、カワキに対する心象が一切上がらなくて、むしろびっくりした。コードはもう哀れすぎてかわいい。カワキも相当哀れだろ。自分の視界全部アマドに共有されてるし、人権がなさすぎる。そこで対抗されてもな。こうまで集大晒してると末路がどうなるのか気になっちゃうぞ。コード、なんというか、カワキにも緊急停止コマンドみたいなのがありそうだな。いろいろヘイト買ってたけど、どこまで行ってもアマドの実験動物でしかなかった。なんかもうコードがかわいそうになってきたな。コードくん哀れすぎる。ここまで来たらせめてボルトの役に立って散ってくれ。ジュラどころか新入りの後輩に手も足も出ないレベルだったとは思わなかった。サスケを倒してるから間違いなく強いはずなんだけど、パワーアップしたカワキのかませになって退場かな。コードはワークと格闘戦しかできないからな。それにスペック高くても頭は悪いとあちこちで言われてるし、正直言ってジュラのこの発言には俺も興味がある。ぶっちゃけ真珠元い十尾がチャクラの実食べるとどうなるのか気になる。自分一人だけじゃなく我々がな。あたりジュラさんは割と仲間意識競争で好感が持てる。真珠はもともと十尾なわけだから、人真珠がチャクラの実食うってことは十尾が十尾を食ってるようなもんだよな。っていうか、そもそも人真珠一人が大津月を食ったとして、チャクラの実ができるほどの真珠って生まれるのかね。小さい真珠ができるとかになっちゃわないんだろうか。それともどこかから新しい十尾を連れてくる。竜のキャラ好きだわ。敬語なのかわいい。竜は新規とは違いヤンキーだな。カーマでボルトの自我が消えていくようになったが、オロチマルの受援と同じだな。ボルトのメンタル強すぎるから精神を消す方向にチェンジしたっぽいか。ガーラはヨドあたりをかばって重傷とかか。カワキは攻撃力落として、その分を防御力と再生力に回したディフェンスフォルム状態ってところか。リミッター解除でフォルムチェンジできるようになったら、また図に乗って一人で全部できる気になって、冒頭一話につながるのかもな。自我が消えていくだけなら、個人の制御不能になるって表現はおかしな気がするが、ボルトまだ何か隠してるのか。それともカーマ発動したまま自我が消えていった場合、カーマを元に戻せなくなるだろう事態を言ってるのかね。ボルトの兄弟呼びがあまり好きじゃない。一時的かもだけど、サイド共闘は熱いんじゃねえのか。アマドが逆転に気づいたのは、カワキ通してエイダハウスの面々の会話聞いてたからかな。でもカワキの目が盗撮カメラになってるのくらい、エイダならアマドを覗けばわかるし、カワキは知ってるのかね。スミレに語った全能に気づく内容は本当かもしれないが、それを裏付けて全能に抗うのに、カワキの目は役立っていそう。過信孤児大丈夫かな。厄介なことになったって、災が来たことだったのか。現実で出入り口隠してたのにあっさり見つかってんな。ますます1話の冒頭への展開ルートがわからなくなるな。もしかしてボルトがラスボスか。手まりにガーラのことを言うなって言っても、風影いなくなったら初表しなきゃならんし、即座にバレるだろ。新規もいなくなるし、隠しきれるわけないが、今現在は現場が混乱するから言うなってだけか。新規って中任試験の時、ボルト相手に言ってたのに成長したな。人真珠としてじゃなく、もっと活躍見たかったな。ジュラ以外はボルト一人でも始末できるような言い方だな。間延びするの嫌だから、早いとこ掃除してやってくれ。粒はジュラのこと先輩って言ってたり、いいキャラしてるな。ジュラもだけど、人真珠は空のメンバーと違って魅力があるわ。皆さんは、コードと真珠のやりとり、についてどう思いましたか？皆さんの感想コメントもお待ちしています。チャンネル登録もよろしくお願いします。